ターアンサンブルパレッタの演奏を行います。プログラムを見せていただきましたら、最初ですね、女性合奏を行っておりまして、女性だけでちょっとアルパレッタのメンバーの男性はちょっとお休みで、女性だけで演奏するということです。で、アルパレッタは今年30周年を迎えたということで、なんか最初から女性ばかしでスタートしたんだと思うんですけども、私自身今アルパレッタにいるんですけども、10年ぐらい前に、入った時は私一人でした。非常に寂しい思いをしておりました。で、その後ですね、何年か経って男性が増えてきまして、今日は5人おります。で、男性でもやろうかということで、プログラムの2つ目に男性合奏というのを入れたということです。では最初、パッヘルベルのカノン、よろしくお願いします。